フランスはチャリ盛ん。チャリンコ多いですけど、最近中国のメーカーが、レンタルチャリっていうのをやって、そこら中に、パリのそこら中に自転車が置いてあるんですけど、スマホのアプリを落としてお金を払うとなんか30分100円みたいなのがあったんですけど、パリの子供たちが、自転車を壊すっていう遊びを発明したらしくて、その自転車を見かけると、その川に投げたりとか、なんか高いところに置いたりとか、ボコボコにしたりって遊びを始めて、その結果、パリ中に壊れた自転車が溢れ返って、その会社は撤退を決めました。はい。なので、中国も結構問題だって言われてましたけど、フランスも大して変わんねえなと思いました。そうそう、中国で投げ捨てられて問題になったやつです。はい。フランスでも投げ捨てられてました。